三島キャンプ場って書いてるわ。それを鋭角に左だろ。あ、ぶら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 。おお、沈下橋すげえが。なんかちょっと感動だな。ようやく着いたんだ。着いた。こんなところ絶対スタンドなさそうな気がするんだけど。おお、沈下橋面白いな。なんか綺麗でええな。お、キャンプ場入り口って書いてある。あ、あれだね。赤色の屋根の。これか。うん、これだ。すげえな、広葉樹結構簡単に火がつくな。やっぱり火の明かりってええな。やろクラちゃんもあれしてみた。猫ちゃんとよろしくやっとるやん。どんなもんかよ。猫が寒いぐらいです。帰りと。赤ちゃんおっさんだな。気持ちいい。気持ちいい。
あれ松茸いる？あ、そうなん。もうすぐ作れる。松茸のキノコのスープでも作ろうかな。やっぱりおるような感じじゃなかった向こう。
いやよし水が違う結構直火でもわかんもんだな。火がでも逃げよるからね。ああこっちの方がいいかな。なんかススがつきおるし出る汚くなってくる。でもバーナなんか寒いけ火が弱いんよな。その風貌も高いからええじゃん。これ100均ああじゃろう。まあよしの500じゃ余計に高いけんな。よし朝飯何そう。何ラーメン？だからラーメンを湯がいて、うん一回その汁捨てて、うんスープの素とうんネギと焼いた油そばをしようかな。うんおおやっぱ早いなこっちの方が。どうぞどうぞってくらちゃんだけど。からくるからみがええな。やっぱ卵大丈夫だった全然。どれすげえ。全然割れてない。1個使う？俺6個は買うとる。熊焼きにしてもあほんま。1個しかないのに。いやこれわし丸中で2個入り見つけたんよ。すげえね。持ってくる気ねえかったんよ。いやだけど2個入りがあったけあこれだったらいいよ。あらや。あらや。あれ水道水やで。めっちゃ冷たい。真っ白だった朝真っ白だった。あ薄っ。ん？裏元塩やろ。いやあとでちょうで今まだ鶏ガラで味付けしょんよ。皆さん火を分けて火は火じゃない湯を。水？水でいうかさ松茸にウインナーに舞茸に入れた時味がなんかすげえ複雑な味になってる
こいつちょっと濃いことになってね。多分多いよ。濃い。俺だってこれで250よ。1号って200やったっいちご200。うん、こんなもんかな。朝だけすっきり味でいこう。すっきり。お、バジルでいい匂いになった。あ、いけん。卵入れるけどちょっと濃いめにしとかないけんやっぱり。捨てるのもったいないけ2個入れようか。いるラーメン使う？えええよ、どうぞ。うわ、うまそうやっぱ野菜スープのもんじゃなこれ。朝のスープがなんかこう染み渡りそうやね。じゃろう。いや、ほんまラーメンとかの方がわしもええんじゃけど、やっぱりキャンプするんじゃけ朝からちょっと料理した方がいいかな思って。うまい。完成。できました。あー、美味しい。あったまるな。あー、うんめ。あったまる。案外グルメだな。いやいや、どうせ動画撮るんだったらあ、待って。ちょっとこうカッコつけたようなことしてえが。たまるでこれはほんま。やっぱスープのもんだよな、このキャンプの朝飯。アメリカ産の。キャンプの朝のラーメンだ。うんラーメンじゃろ。ラーメン。ラーメンじゃろ。いや、それはわしもラーメン食いてえよ。だけどよ、動画にするんならよ、ラーメンとこっち行ったらどっちが面白い？それはそっちが。じゃろ。お、やっとるみたいな。じゃろ。やっとる感アピールせねえけんけんな。